だろう。最近これで勝ててないんですよね。そんなこと言ってる。さっきボロボロでしたから。いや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 、さっき全然ダメでしたから。ああ、やっぱりそれで来るか。あった。全然ダメ。どっちしようかな。エルメスがもう。やっぱそれでいいか。アイパー未来か。やばい、本当に逃げた。なんでこうなる。なんでこうなる。いやー、ちょっと待って。なんでこうなる。いやいや、どうしてこうなった。全然ダメだ。全然ダメだ。どうしてこうなる。時計があるんですよ。いや、ちょっと厳しいな。あー、ダメだ。割るだけで終わったね。いやー、割れなかった。あー、ダメだ。全然ダメだ。あ、そっち。じゃあ。しまった。やっちゃったかな。あー、もうやっぱりそれ狙うか。いやー、わかんないです。やべえ、しまった。ミスった。何やってんだ、本当。諦めきれぬ。そっちなんで。いやー、そっち
りないな。一発だけ。ああ、もう先読みつらいよ。いやー、先読みはつらいな。待って、治ってなかったんだ。またミリで残っちゃうのか。あー、うそ、マジか。なんで困っちゃうの。やばいな、きついな。取れちゃった。待って、パスしかないな。うわー、割れないんだ。うわー、落ちるんだ。嘘。それか。なんで。ちょっとどうしよう。あ、かけて。割れなかったの見てな。やべ、どうかな。あー、しまった、入ってるな。もう先読みつらい。先読みつらいよ。いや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 。あー、全然歌んないわ。まだまだ。あー、わかんないっすよ。わかんなくなってきた。いや、結構雑誌入ったかと思いましたけど。あ、赤受けしてくれた。厳しかった。厳しかった。ありがとうございました。